試合で14個ほどフォアボール出すことないですからね。そうの思い切りましたが空振り、まあ、小川監督もマウンド上の小川については常に行けるところまでというつもりで投げさせている、自分の投球をしてくれれば結果はついてくれるはずと試合前に語っていました。全幅の信頼、小川監督もこのライアン小川には寄せています。それがチーム状況でしょうね、はい、抑えのところがねもっとしっかりとね本来の思い描いてた構想通りに来てると、もう少し勝って出るのかなという気もしますしね。バーネットは今ファームで調整中、山本哲也のクローザーです。まあ、今日尾形さんがインタビューした石山投手がセットアッパー的な役割でね、そうですね、うまく頑張ってますし、それから最近1軍に上がった2年目の木屋もいいピッチングを展開しています。まあ、抑えの中では今日吉本が1軍登録されていますヤクルトスワローズです。リリーフの中では吉本が1軍登録されています今日です。詰まった当たりはセカンド後方のフライ、ポテンと落ちた、ラッキーなヒットだ。これが7本目のヒットになります。まあ、抑えた当たりでしたけれども飛んだコースが良かった。ボールがやっぱり高い分ね、変化球が高くいくと力ないですからね。これはもう完全に詰まって押し込んでるんですけども、はい、やっぱここをヒットゾーンに落とせるのが長野の体の力ですよね。なるほど、回転力ですよね。